それにしても早く来すぎたかな。いたか。いてくれてありがたい。狼狽湾の件で話がある。あの、なんだ。徹夜したんですか。そうだ。もしかして私のためにですか。は？別にお前のためじゃないぞ。俺は検察官として真実を突き止めたいだけだ。すみません。まったく、アホが講じてボケたか。見ろこれを。これ何ですか。前夜7時から翌朝9時までの間に保管庫に入ることができた人間のリストだ。この中に真犯人がいる可能性がある。貴重品保管庫に入る人間は少ない。俺は彼らの素性や経歴をみっちりと調べた。え、昨夜のうちに全員分をですか。ああ、だが残念ながら怪しい人物はいない。そこでだ。部外者の侵入を想定して前夜7時から翌朝9時までの間に警視庁に入った出入り業者をリストアップした。掃除の従業員さんや来賓の人まで調べてくれてる。でも刑事さん、貴重品保管庫にはセキュリティがあって部外者は絶対に入れないんです。分かって。でも万が一があるだろう。この人、私を犯人にしたくなくてわずかな可能性でも信じて必死になってくれてるんだ。おい、どうして泣く。すみません。お気持ちが嬉しくて。はあ、まったくお前は本当にアホだな。あの動くな。俺に頼れ。いいか、オズミなんかより俺の方がよっぽど使える男なんだ。だからあいつより俺を頼った方がいいに決まってる。はい。いいか、オズミより俺だぞ。もちろん小野瀬や具体なんか問題外だ。わかるな。わかったならよし。これを見て、不審な業者がいたら教えてくれ。特にはないですね。どの業者さんも日々出入りしてる人たちだと思います。そうか。お前、朝狼狽湾を出すときに気づいたことはないか。例えば箱の位置が変わっていたとか。いえ、同じところに置いてありました。ということは例の茶碗を落として割った可能性は低まる。箱の上から叩く、もしくは箱を開けて叩き割った。箱には損傷はありませんでした。そうか。他にあの狼狽湾で不審に思うことはなかったか。実は一つだけあるんです。なんだ。小笠原さんも言っていたと思うんですけど、狼狽湾が隠してあった食器棚が変だったんです。どういうことだ。水が入ったコップがそのまま入ってたんです。おかしいですよね。他は綺麗に片付いているのにそこだけズボラなんて。水が。まるで真珠のショーケースだな。真珠のショーケースは水が入れてあるんですか。ああ、乾燥対策だ。ショーケースの中は電灯で温度が上がる。だから乾きやすい。真珠は乾くと表面が剥がれてくる。じゃあ、あれは狼狽湾の乾燥対策でしょうか。陶器が乾燥で傷むことは聞いたことがある。むしろ
水気がついたまましまうと痛むらしいぞ。それは今回の件とは関係ないだろう。他に何かないのか。それが全く思いつきません。箱の蓋を閉めた時はひびなんか全く入ってなかったんですよ。小野瀬さんも見てましたから確かです。参ったな。すみません、いろいろ調べてもらったのに。謝るな。でもだから謝るな。はい、実は私昨夜お父さんに相談しました。そしたら私の結婚式のために用意した貯金があるからそれを使うと言ってくれました。なんだ、そしたらお前嫁に行けないじゃない。800万円もの借金があったらどの道嫁に行けないですよ。借金付きか。笑わないでくださいよ。いや、面白いと思って。そしたらお前俺がもらってやってもいいぞ。え？借金ごともらってやるって言ってんだ、何度も言わせるな。あの、それって。まあ、まず付き合わないといけないんだ。いや、こういう言い方よくないな。正々堂々と言う。僕と付き合ってください。この通りです。当たり前だ。でなきゃこの俺が頭なんか下げるか。返事は？そうだな、まずは800万円の返済方法を話し合おう。そこに座れ。はい。いいか、普通に全額払うことはないぞ。そんなことできるんですか？俺は検事だ、そのくらいの知識は。いいか、まずアザードア社の管理責任を問おう。はい。あと小住および警視庁の管理責任だな。え？物騒な相談をしているようだけどちょっといいかな。別に物騒じゃない。合法的に弁済金を半額以下まで引き下げる方法をだな。昨日彼女はやっていないと言っていたくせにもう終身替えか。うるさい。引っかかってたんだよね、昨日の小笠原が言ってた水の話。お前わざわざどうしてこいつの隣に。食器棚に水を入れたままのコップなんておかしいだろ、不自然すぎる。はい、私もそれをさっき話してました。それを昨夜ずっと考えてたらとある人物から俺にメールが来た。割れた茶碗を成分分析しろってね。分析してどうする。俺もそう思ってたよ。安心して、あのローバイワンは偽物だった。偽物？かなり手が込んでたけど成分分析したら一発で分かったよ。よっしゃ、よかったな、結婚式が挙げられるぞ。え？それどういう意味？いや、こいつの父親が娘の結婚式貯金を崩して弁償するとか言ってるから。そうなの？それはよかったね。お父さんは長年の夢を諦めずに済む。どうしたお前、いいニュースじゃないのか？いいニュースといえばいいニュースだ。いや、いいニュースだ。何を怒ってる？君のことを考えたらいいニュースだから喜ばないといけないんだけど。小野瀬さん、
小野瀬さん、理由を教えてください。そうだ、理由を教えろ。気持ち悪いだろ。気持ち悪いのはこっちだ。一体何なんだ。どうしても聞くか。いいから早く話せ。気持ちよく喜べないだろうが。そのメールの送り主のイニシャルは JS。 ジョン・スミスか。俺たちはジョン・スミスに借りができたんだよ。ざっと時価800万円分のね。ところで捜査室で寝かせてもらっていい？昨夜ほとんど寝てないんだ。兄貴。なんだ、まだ調べるん？何度調べても貴重品保管庫にはそうそう入れないって。だが彼女がやってないなら他に陶器を割った犯人がいるはずだ。もうみんな今日は帰ったで。一回帰って寝た方が頭が回るんとちゃうの。何がだ。お前はもう帰っていいぞ。俺は納得いくまで調べる。兄貴変わらんな、そういうところ。小学校の時近所に大島くんっていたやん。めっちゃ貧乏な家の子で。いたな。別に仲良くないのに、そいつがクラスの給食費を盗んだって疑いをかけられた時、兄貴だけが味方して一人で犯人を探したよな。あ？そんなことあったか。あったやん。兄貴が隣の中学の不良がこっそり忍び込んで盗んだことを突き止めた時は驚いたわ。あれは推理だ、推理。大島くん、めっちゃ喜んでたな。俺ちょっとだけ尊敬したわ。3日間も張り込みする兄貴を見て。言っとくが、あれは大島を助けようとしてやったんじゃない。他人に罪を着せてのうのうとしている真犯人が許せなかった。実はあの事件がきっかけで兄貴は検事になって俺は刑事になったのかも。おいグテ、お前ペチャクチャ喋ってる暇があるならコンビニ行ってカップラーメンとカレーマン買ってこい。しかも必ず俺をパシリに使うところも変わらんな。